て。それは日本のみんなにも私と一緒に海外に向けて日本の文化を発信してもらいたいからであります。みんな同じ力を分けてくれ。日本の文化でもある漫画アニメ、そんな漫画やアニメの名言を日本だけで楽しむのはもったいないと思わない？世界に知ってほしい、私はそう思ってるんです。そのためには私だけでは力が足りないにゃん。長々とすみません。じゃあ何をするかって、みんなに漫画やアニメの名言を英語で知ってもらおうかなって。知ってもらって使ってもらって世界に広める。私のツイッターとか YouTube のコメントでも使えるから、みんなで名言だらけにしちゃうとかなんてね。嫌かな。繁盛繁盛。ほんなら行ってみよう。みゃそれでは本日の名言、真実はいつも一つ。これは名探偵コナンのコナン君や新一がよく使うセリフだね。この単語を、単語？フレーズを英語にしていこうと思います。まず真実は英語で Truth、 いつもは Always、 一つは One だけど、この時は一つしかないっていう意味にしたいから Only をつけて Only one。 これをつなげると Truth is always only one ってなるけど、このままだと自然じゃないから、ちょっと自然な言い方にして There is only one、 違う、 There is always only one truth。 Always 抜けちゃった、ごめんね。 There is always only one truth。 これを和訳すると、There is、 そこには Always、 いつも Only one truth、 一つの真実っていう風になるの。 There's all、 There's always only one truth。 ごめんね。 There's always only one truth。 よし、いい？じゃあ今のセリフ、こんな時に使えるかも。日本に来た外国人がロシアンたこ焼きやロシアンプチシューを前にドキドキが止まらない時に一言。 Don't worry, it's gonna be alright. There's always only one truth. Don't worry, there's always only one truth. なんてね、こんなシチュエーションないか。That's it for today. 今日はここまで。みんなもこの名言を英語にしたらどうなるんだろうとかないですか？ということで、英語で聞きたいアニメ漫画のセリフ募集します。コメントでどしどしお寄せくださいね。ではでは皆さん、まだまだ暑いから体調には気をつけて、また次の動画でお会いしましょう。繁盛繁盛、バイバイ。